真ん中。ファイト、ファイト、ファイト、ファイト。亀でペットとして流通しているので一番安いのがミドリガメとして扱っているこの赤ミミガメなんですけど、それがまあ飼いきれなくなって話せ、まあ、安くて買ったけど大きくなって飼いきれなくて話しに来るというのを繰り返しで、猿沢池は亀が住み着いたいいところやからうちの亀も仲良くしてもらうって話すのが結果としてこういうことになってしまったんですね。ウサガメとかイシガメはお人よしなんでね、他のやつがこうやってから食べるということになるんで、餌がなくなった時に2文字思いするのは日本のカメやということになります。